まるで強行軍の兵士だぜ。注意を怠らずに戦おう。こんなところがね。エアスラッシュ、エアスラッシュ、こっちに来やがれ。優勢だ。そのあとエンジン引きつけられねえ。なんか物足りねえな。おいノア、ランツが強い敵とやりてえってよ。激怒を耐えてみせるぞ。引きつけられねえ。こっちに来やがれ。バタフライエンジン、こっちを見て。ありがとう。ほら、そこを抜いて。そんな攻撃は当たらない。相変わらず見事だな、ミュウ。スラストエッジ、激怒を食らえ。そんな攻撃は当たらない。相変わらず見事だな、ミュウ。バタフライエンジン、避けたい戦いだったけど、こんな雑魚相手じゃあくびが出ちまうぜ。あの鉄巨神かなり古いね。おそらく何十年も前に破壊され放棄されたものだ。一気に決める。さすがだ、セノワースは。セノ、こんなに強い。ありがとう、エアスラッシュ。ジャイアント、パワーサイト、ワイドフラッシュ。おもろ、これで勝率は上がったはずだ。ありがとう。ハンマーヘッド、スラストエッジ、エアパンチ。大丈夫、防げてる。さすがミオちゃんだね。そこ、ゼロ、ハンマースラッシュ、ショートストライク、ストライク、パワーサーブ、エアスラッシュ、シュアート、フライエッジ、ハンマーヒット、ヒーリング、ラストエッジ、こっちのネアスラッシュ、物足らねえな。今日のライフが頼りになるな。バタフライエッジ、クラッハンマーヒット、激怒、ゼロ、そこを取りたい。エアパンチ、ハンマースラッシュ、ヒーリング、ジェミニ、くれた。うん、セナかっこよかったよ。一気に決める。さすがだ、セナは。ハッマーヘッド、パワーストーク、速やかに移動開始だ。こんな雑魚相手じゃあくびが出ちまうぜ。こいてやられんじゃねえぞ。ランス、無理も無茶もなし、言っただろ。引きつけられねえ。こっち見て、期待に応える。バタフライエンジン、行け、ラッシュアウト。そこを通って、ラッシュ激怒、バタフライエンジン、それ、ずーっ、あらした、ゼミニ、ストライク、おもろくない。このまま攻撃を続ける。よさめやさめ、俺を見てな。ランス、気合が入ってるな。スライク、
ットダウンと。ストライク。物足りねえな。おいノア、ランツが強い敵とやりてえってよ。蹴散らされてえのか。こっちに来やがれ。助かった。こっち見て。助かった。これでどう。引きつけられねえ。バタフライエンジン。こっち見て。ありがとう。これでどう。そんな攻撃は当たらない。おもろい。やった。今が攻めよ。相変わらず見事だ。今が攻めるか。もう一度暴れしてやるか。ちょっと見に。ストライク。くらい。はっ。セド本当に強い。激怒。よそ見当たって俺を見てな。ラッツ気合が入ってるな。ソードストライク。ストライク。ストライク。はい。このまま攻めよ。見事だ。マッドライク。ストライク。ほら。バイノスラッシュ。はい。さあ、先へ進もう。こいつを使わせてもらおう。注意を怠らずに戦おう。誰かさんのおかげでフォローは慣れてんだよ。スラッシュに引き上がれ。ありがとう。このまま攻めきる。おぼろく。バタフライエッジ。激怒。パワーストエッジ。これで鉄巨神を縄張りにしてたシュリブは全部倒せたな。送ってやりゃ少しは報われるのかね。そうだな、コンテナを確認しよう。手伝ってもらえる？任せてくれ。行くよ。よいしょ。
こいつを使わせてもらおう。こいつを使わせてもらおう。エーテルシリンダーを動力装置に挿入して鉄巨神を起動させよう。
貴重なものがあればいい。貴重なものを見て、隣のコンテナも確認しようぜ。これって珍しいの？貴重なものがあればいい。何かお腹に入れておこう。うん、綺麗になったと思う。
強くなった実感があるよ。違う違う、もっと右、よし、そこ、そのまま下ろせ。シールちゃんとやっとけよ。ここの砂粒はルスカゴより細かいからな。三重にしときます。ああ、駆動に影響ない範囲でな。了解です。経団のコンテナ2つ足らねえぞ。申請間違ってんじゃねえのか。知らねえって。文句だったら平坦部に言ってくれよ。俺たちはコロニーランク最下級の土くれだ。キャッスルから舐められてんじゃねえの。ほんとムカつくぜ。他のどこよりも戦果を上げてるってのによ。知ってるか、レーションの肉の質、聖堂はアルドン使ってんだぜ。へえ。で、土くれは？知らねえ方が幸せだよ。はあ、白金だった頃が懐かしいよ。あの頃は携帯食じゃなくて前線まで料理番が出向いてくれたもんな。肉なんてアルマのサーロインだったんだぜ。マジかよ。はい。何よ。私の不徳ゆえ皆には苦労をかける。すまないな。いえ、決してそのような。失礼いたしました、エセル軍務長。今の妄言は忘れてください。我々は心から軍務長のことを。アルマのサーロインはうまかったか。はい、とても大好物でありました。私も好きだった。また食えるようになりたいな。どうか力を貸してくれ。はい、喜んで。私は好きですけどね、ボルフ。お前は下バカだからな、羨ましいよ。下交換しますかい。やめておこう、毒舌まで移りそうだ。確かに。ずいぶん開けましたね。今度来る死生官、噂ではきっちりとした性格だそうだ。四角四面じゃなきゃいいんですがね。そろそろだったか。はい、予定の刻限まであと5分。おきっちりとした性格、どうやら噂通りのようです。選べっての。もうここったらなんて誇りっぽいのかしら。まさに土くれにふさわしい場所だわね。まもなく雨季に入ります。短期間ですが多少は紛れるかと。あら、そう。なら埃問題はそれでいいとして、
ここ霧多いわね。視界が遮られるから好きじゃないんだけど、まあいいでしょう。で、私の部屋はどちら？あ、こちらへ。小汚い部屋ね。父くれって今はこうなの？まあ、キャッスルに文句を言うのが筋なんでしょうけど。旧式の鉄巨神ゆえご不便をおかけしますが、何とぞご容赦のほど。あら、開き直り？いえ、決してそのような。冗談よ冗談。ところで早速お仕事の話なんだけど、排除してほしい輩がいるのよ。排除？この辺りでアグネスの鉄巨神は確認されておりませんが。違う違う、人よ兵士。ケベスとアグネスの合同部隊みたいなものかしら。合同部隊とは？まあ聞くより見る方が早いでしょ。女王陛下たっての希望なの。よろしくね。何見てるの？特に何かをってわけじゃない。習慣みたいなものさ。仲間の安否や戦況とか、更新された情報の確認。といってもコロニーから情報が送られてくることはもうないんだろうけどな。ん？どうかした？ミオの頭の上にアイコンが出るようになったんだ。え？本当だ。私も君のアイコンが見えるようになってる。いつから表示されるようになったんだろう。今まで気がつかなかった。ミオのアイコンだけロックがかかってないな。変わったんだ。できることはこれだけじゃなさそうだ。それミオちゃんも。どうなってんだ。初めて持つブレードなのに扱い方や立ち回りの仕方が頭の中に浮かんでくる。不思議。これ見て戦い方を覚えたって感覚じゃない。まるで体が最初から動き方を理解してるって感じ。私はミオちゃんと同じ装備出せないみたい。これか。なんでノアのじゃなくてこいつのなんだ。こっちこそ知りたい。僕も君のクラスしか選択できないみたいだ。へえ、
こいつをパワーアシストなしで振り回してるとかすげえな。なんかよくわかんないけど便利じゃん。これもウロボロスの能力なのか。戦略の幅が広がるのであれば使わない手はない。私も新しいブレイドで戦ってみたい。ここから南へ向かうんだよね。道中でどれだけ使えるか試してみよう。適しているんだ。ぶっ飛ばしゃいいんだろ。敵は私に任せてね。試してみるか。